東京君子の音量後はうるさい問題について、先日バズった動画で東京君子の音量を5にしていると投稿したら賛否両論に。確かに先バレ後は結構うるさいので音量を下げているのですが、通常時はそんなに周りと変わりません。皆さんはどう思いますか？よかったら皆さんの音量を教えてください。個人的には音量設定は個人の自由なので、うるさいと思うなら耳栓を持っていくべきだと思います。中には出禁になるよなんて意見もありましたが、なった人見たことないです。音量で出禁になった方いらっしゃいましたらぜひ教えてください。では5点当たるのか